はい、どうも秘密のあっちゃんです。今日はですね、前半にちょっと仮想通貨ではないお話ちょっとさせてもらいたいと思います。で、後半はですね、ちょっとイーサリアムの記事が、上がってたんでちょっとね見ていきたいと思います。で、まず最初にですね、今日はこんなツイートをちょっとツイッターでしました。Adobe のアフターエフェクトで、プロフィールの動画作りましたが、2020年となりましたので、ツイッタープロフィールヘッダー一部画像変更してみましたと。まあ題して No Limits 限界を超えていけと、まあ、今日のね今年の私のねテーマとしたいなというふうにも思ってます。で、まあ、仕事に YouTube に投資に ICO に頑張っていきましょうと、みんなで稼いでいきましょうというようなところで、ちょっとねこんなあの限界を超えていけノーリミッツっていうのをねちょっとね、自分で作ってみました。あのまっさらな黒いあのゼロのね、スライドから、まあ、このね作り上げてみましたといったところです。サイズこれですね。皆さんあの Adobe ってご存知ですかね。 Adobe の After Effects っていう、まあ、動画を、まあ、編集する、まあ、ソフトウェアですね。で、まあ、Adobe っていう、まあ、会社も、まあ、かなりいろいろ動画とかですね、まあ、イラスト、アニメーション、あの 2D、3D、まあ、4D、まあ、いろいろですね、ソフトウェア出してるんですけど、まあ、その中でも、まあ、今後ね、YouTube もっともっと盛んになっていく中で、動画ですね、動画を作成する上での、まあ、グラフィカル、アニメーション、まあ、こういったエフェクトをいろいろですね操作して、作り上げるといったようなソフトですね。はい。でちょっとですね、私はなんでこの Adobe After Effects を使って、動画をね、作ったのかと、動画というかその今回ですね、あのプロフィールというかあのオープニングか、オープニングのちょっとね画像をちょっと変えたいなと思って、まあいろいろ頭いろいろ考えながら、あといろいろ調べながらやってたんですけど、まあ、とあるですね、あの、Adobe の After Effects にちょっとね、まあ、出会ってというか、もともと Adobe っていう会社は知ってたんですけど、あの、意外と使えるかなというか、まあ、短時間でできるかなと。まあ、私のちょっとコンセプトは、短時間で何かアウトプットしたいというのが、まあ、非常に限られた時間しかないので、あるので、まあ、これが意外と早くできそうかなと思って、まあ、今日ですね、ちょっと即席で、あの昼間はちょっとねショッピングモールでふらついていたんですけど、まあ、その間にちょっとですね、あのスタバのコーヒーでちょっとファミリーたちとは別れて、あの自分でねこの Adobe After Effects を、まあ、一旦無料枠でちょっと登録して、まあ、7日間無料みたいなん でダウンロードして、このパソコンにねダウンロードして、で、この画面をねちょっと作っていました。はい。でですね、まあ、月額2580円かなぐらいの金額で、まあ、この、ね、ソフト使いたい放題ですので、まあ、結構 お得かなというふうに今思ってます。まあ、当然 Adobe After Effects、まあ、プロもね使っているようなソフトウェアなので、まあ、ちょっとね勉強すれば、まあ、勉強は必要ですけど、まあ、いろんなことできるかなといったようなところですね。はい。で、私はまあおかげさまで YouTube 始めたので、まあ、動画の編集とか非常にね興味が、まあ本業ではないんですけど興味があってですね、まあ休みの時合間合間にちょっとね動画を作れるようになりたいなと思ってちょっと始めました。まずはねオープニングから、まあ、あとはエンディングムービー、まあ、それと次はですね、まあ、3D グラフィックの、まあ、アニメーションとかをちょっとチャレンジしたいなと思ってて、まあ、例えば私ね仮想通貨とか ICO とかいろいろやってるんで、まあ、いろいろビットコインとかあのイーサリアムとか、まあ、カルダノエーダとかね、あと F シェアズとか、まあ、あのあたりのアイコンをこう 3D 化して、まあ、アニメーションっぽくね作ってみて、まあ、自分の動画として出したらまあ面白いかなと思っているので、まあ、そのあたりも名前はイラストレーターだったかな、あとカメラ 4D とかね、そういったようなのが、まあ、最近ちょっとホットらしいので、ちょっとねいじってみようかなというふうに、まあ、思ってます。まあ、ビットコインもね、結構あれを絵でイラスト作るのは難しいと思うので、
なんか画像の素材引っ張ってきて、まあ、それを 3D 化してですね、ちょっと作ってみたり、あとはね、昨日かな、一昨日かな、ちょっとロケットを発射するような動画ね、ちょっと上げましたけど、まあ、ああいったのも自分でね、ゼロから作ってみたいなというふうに、まあ、思ってますといったところですね。なんで、まあ、2020年はですね、まあ、仮想通貨 ICO を、まあ、稼いでいきたいというベースは、まあ、あるんですけど、まあ、それとは別にね、こういった、まあ、クリエイティブではないかもしれないですけど、まあ、こういった動画制作とかですね、まあ、そういったのもちょっと自分の中のジャンルに取り入れて、ね、いきたいなというふうに、まあ、思ってます。なかなか仮想通貨 YouTuber、まあ、こういうことやる人いないと思うので、まあ、それはちょっと私のね一つのジャンルとしていいかなというふうに、まあ、考えてます。はい。でこのですね動画にちょっとね音をつけたんで、ちょっとそれを軽くお見せしたいなと思います。ちょっと聞こえるかな。はい。まあ、これはまあ、カムタジアっていうですね、まあ、ソフトウェアなんですけど、はい。まあ、これに YouTube のですねオーディオライブラリーという無料の、まあ、ただでね、こうやって商用利用公開していいというようなね音声サイトがあるので、そこから音引っ張ってきてちょっとね修正してっていうような感じですね。はい。でまあちょっとねカムタジアというソフトウェアもあるんですけど、まあ、やはりですねこの手の編集関連で、まあ、トップよくアドビ社が作ってるソフトウェアなんで、まあ、これはもう何でもできるかなっていうようなねそんな感じです。結構ね機能もかなり多いので、もう見てください。これいろいろなんかね重ねに重ね合わせてこう点滅とかですね、まあ、文字をまず作ったりして、でそのキラキラする点滅作ったりとか、まあ、あと LED で光とか散らしたりとか、まあ、重ねに重ね合わせて作ってるというような感じですね。はい。まあ、これもねかなり Adobe After Effects の中でも本当基礎の基礎入門編なんで、まあどれだけすごいのをねその世の中のクリエイターたちは作ってんだっていうのはあるんですけど、まあね私はちょっとねこの業界でちょっと初心者なんで、まあ、徐々に作っていきたいなというふうに、まあ、思ってます。はい。でちょっと前半はちょっと話が違うところでちょっと長くなっちゃいましたね、ごめんなさい。はい。で残りはですね最後はですねちょっとイーサリアムに関連してちょっとね記事見ていきたいと思いますと、ハードフォーク完了したと、仮想通貨リサリアムムーアグレイシャー、最近イーサリアムのバージョンの名前がねよくわかんないんですけど、あとハードフォーク完了というふうなところですね。まあ、このチームはもう正月関係なくハードフォークエンジニアたちはねガンガン働いてんだなっていうのは非常に感心しますけども、まあ、最近はそのハードフォークあまり大きなイベントごとにならないのと、ハードフォーク後に価格が上がるっていうのはねもう特にあまりないかなというふうにはまあ思うんですけど、まあ、皆さんハードフォークご存知ですかね。まあ、イーサリアムもその、まあ、バージョンアップですね、簡単に言うと既存のブロックと新しいのを切り離したりしながら、まあ、最近はその切り離さなくても新しい機能を反映するようなね、技術もあるようですけども、はい、この新しいムーアグレッシャーのアップデートを完了したというふうにありますと、まあ、こう簡単に言うとですねプルーホブワーク、第一世代第二世代の暗号ブロックチェーンですね、プルーホブワークからプルーホブステーク、投票ステーキングとかね、体のエイダとかだったらありますけど、ここの変更するときに、このマイナーが古いプルーフワークのチェーンに残ってしまうことを防ぎ、プルーフワークからプルーフステークへのスムーズな移行を可能にすることを目的とした導入の、まあ、対策方策だというふうにありますと。で、まあ、いよいよイーサリアムもね 1.0 から 2.0 といったところが今2020年ホットな話題かなと思ってまして、まあ、個人的にはねその簡単にいくんかいというふうにはちょっと思っているのと、イーサリアム創設者の、ブテリック氏、あの人がここ1、2日ここ数日の中でライブイーサリアム 2.0 に関連したライブを、まあ、延々と動画流して、まあ、ストリーム配信してましたけど YouTube で、
1.0 と 2.0、まあ、並行してね、パブリックチェーンで動かすというふうな話がありましたね。かなりこう複雑化回帰になるような、まあ、気もしますけども、まあ、そうせざるを得ないでしょうね。まあ、一つにするのが、まあ、かなりね、ブロックチェーンの中の技術としてもかなり複雑で難易度が高いというのがあるので、まあ、並行して動くような、ね、ところの、コンセプトで、まあ、動いているというふうな話が、まあ、印象的でしたと。コンセンサスアルゴリズムをプルーフ・オブ・ワーク方式からプルーフ・オブ・ステークへ移行すると、イサリアム 2.0 というふうに呼ぶというふうに書いてます。はい。で、まあ、2020年イーサリアムかなりホットですよねといったところと、あの Google、まあ、Android 端末、 Android ストア、まあ、Android のアプリを置いてる、まあ、ストアですね。でそこに、イーサリアムのメタマスクというですねアプリですね、米グルが Google が一時アド Android のアップストアから削除された仮想通貨イーサリアムのウォレットメタマスクを復活させたというふうに、まあ、アナウンスが、まあ、ありましたと。はい。まあ、これはイーサリアムにとってはかなり、ね、大きな話なんではないかなというふうに思います。まあ、メタマスクアプリケーションのバージョンアップとかもねされると思うのと、あのアンドロイドの、ね、シェアは世界一なんで、まあ、そこでダウンロードできないってかなりね痛手と。でメタマスクが月間アクティブユーザーとして25万人を超えるその DApps のね利用者の中でも定番のアプリとして、まあ、人気を持ってるウォレット、まあ、それが今までねダウンロードできないっていうのはかなりね痛手だったというところはあったんですけど、それを、まあ、Google が、まあ、解除したというような形ですね。これもイーサリアム 2.2 今年ホットなので、まあ、追い風になってくるかなというふうにはちょっと思いますと。はい。で、まあ、最後にね、やっぱりこのイーサリアムが盛り上がっているということはかなりねやっぱり開発力が、まあ、トップレベルの、まあ、人も抱えていると思いますし、まあ、ここにねぜひ追従しつつプルーフ・オブ・ステークではねカルダノ・エイダが先を行くというのがね、私は、まあ、最大のポイントかなというふうに思っているので、まあ、今年はね何としてもカルダノ・エイダの年にしてほしいということで、ぜひね、負けないイーサリアムに負けずに頑張ってほしいなというふうに思います。はい。で最後、F シェアズ FSDEX の F シェアズコインの価格を見てちょっとね、終わりにしたいと思います。すいません、なんかちょっと動きが悪いですね。はい。で、まあ、今日もちょっとね 1.5 ドルからちょっと下がりましたかね。はい。まあ、上昇がかなり激しい短時間でね激しいので、まあこのあたりねちょっと調整というのか、まあおっとごめんなさい、まあ下がっていく分にはね全然問題ないのかなというふうには、まあ、思います。はい。まあちょっとただですね、まあなんかねそのなんだろうな、下がり続けてもらってもねちょっと困っちゃうんで、まあよく言われてますけど、一度ね大暴落してね初値を下げるなんてことがあった時って、まあ、ほぼね戻るのね厳しいと思うんですよね。まあその株の世界でもよく言われてますけども、なんである程度ですね、まあ、急上昇した部分のね価格というかそこのね、まあ、売り圧はなんとかね食い止めてもらいつつですね、まあ、今後ね、2020年もかなりいろいろ期待がされている FSDEX、F シェアズなので、まあ、東南アジア中国を中心にですね、まあ、大富豪、まあ、資金投資家がですね、どんどん参入してもらうといったような形と、やはりですねもともと私も注目してた中国13億人のね、そのシェアが当然あるので、まあ、そこでもね、ベースとなるね地位を築いてもらわないと、まあ、今後ねなかなか伸び悩むとは思うので、まあ、そこはね、しっかりとね進めていければいいかなというふうにちょっと期待してますといったところですね。はい。ということで今日はちょっと前半ね、仮想通貨に関連しないちょっと動画編集の話ちょっとさせてもらいましたけども、まあ、こんなちょっとスタイルでね2020年秘密のあっちゃんやっていきたいと思いますので、ぜひですねチャンネル登録と LINE アット登録、あとね F シェアズの登録、
いっぱい登録ありますね。ちょっとね、よろしくお願いしますといったところで、今日の動画終了したいなと思います。はい、ということで、秘密のあっちゃんでした。ありがとうございました。